介護福祉士の試験を受ける方、ぜひ、井上文治チャンネルでいろいろ勉強 しましょう。このチャンネルですね、いろいろあります。でここに来るとですね、このチャンネルに来ると、まあ、動画のところは最新の動画、新しい順で並んでます。まあいろいろあるんです。でここのこの再生リスト、今日新しく作りました。これです。介護福祉士国家試験直前対策勉強用ということで、この再生リストでですね、あと1ヶ月もないんですけども、最後の追い込み、ぜひビデオを活用して勉強してみてください。ここの再生リストの全体を見ると、これをタップクリックするとですね、並んでます。これだけ、まあ、他にもいっぱいあるんですけども、最低限抑えるポイント、全科目、まあ、ざーっと概要のポイントですけども、ここに7番までシリーズであります。まあ、1本あたりちょっと長いんですよね。でその後に試験のコツ、これ1年前ですけども、試験のコツ、こういう言葉があったら正しい答えですよとか、間違いの答えが多いですよというコツを教えてるビデオ、これ1時間25分ですね。1年前ですけども、どんどん使ってください。あと最近一問一答のクイズをですね、Zoom で勉強してる勉強会、無料で開いてるんですけども、それ年末と年始今2回開いてます。まあ3回目4回目ぐらいまで無料で開くんですけども、これも面白いですよ。でこれ1年前ですけども、あの抑えるコツのところ、この1年前のバージョン、これも参考になるんですね。これかなりこう視聴されてます。2万7000回とか1万7000回。とりあえずこの全部で12本のビデオを用意しておりますので、まあ、ここから直前対策、勉強されるのがよろしいかと思います。どうぞ活用ください。